Thank you.
Wait, that happened though. Close-minded fools. Shoulder pad.修理頼まれてたテレビ直ったよ。引き取りに来てくんない？なんでコソコソしてんの？
今我が相棒である天才が重要なミッションを遂行中なのだ。邪魔をしたくない。ふーん、君たちって何してる人？前も言ったはずだ。俺たちの秘密に踏み込めば貴様も危険に巻き込まれる可能性があると。未来ガジェット研究所って言うんだよね。なぜ知っている？俺は説明した覚えはないぞ。まさか貴様、機関のスパイ？下のポストにそう書いてあった。あ、そうか。そうか。知られたからにはしょうがない。簡単に説明しておこう。ただし、これは他言無用だ。我ら未来ガジェット研究所は世界を影から操る闇の機関に対抗し、その支配構造を破壊するために活動しているのだ。ふぅはははは。へぇ、その闇の機関ってセルン？そうだな。おお、やっぱそうなの。あいつら抱きすべき連中だよね。なぜ俺たちが今まさにセルンにハッキング中だと知っている？え、ハッキング中なの今？いいからこちらの質問に答えろ。なぜ俺たちとセルンの関係を知っている？それは、いや実は昼間話し声を聞いちゃってさ、ここに立つと窓から聞こえてくるわけ。私、昨日からここで働き出したんだけど。これが予想以上に暇でさ、今日だけで 4,5 回は外に出たね。客来ないかなって店の前で索敵しちゃったね。2階から君たちの話し声が聞こえちゃったわけよ。気になってついネットで調べちゃった。セルンの黒い噂についてもバッチリ知ってるよ。とにかく絶対に他言無用だぞ。分かった。これでも口は固いから任せといて。店長はどこへ？たった今、君のテレビの修理が終わって出てったよ。
で、直ったテレビはこれね。I need to provide you the maid uniform.
お代は1000円でいいってさ。$10 毎度あり。じゃあ持ってっていいよ。まさか一人で持っていけと。え、違うの？持ってきた時も一人だったんでしょ？手伝ってもいいけど、そっか。もう力仕事も女がやる時代か。誰も貴様に手伝ってもらおうなどとは思っていない。というより貴様のような女子に手伝ってもらうことなど、この俺のプライドが許さん。おお、今の男らしいじゃん。私惚れちゃうかも。騙されるものか、貴様。嘘をついている。って思うの？それはこの俺の能力の一つ、カロリン・ジェントルメンが反応した。カロリン・ジェントルメン、What the fuck? You have powers? それって超能力的なもの？あのさ、君みたいな能力者って他にもあまたにいるわけ？いるわけがなかろう。この俺がスペシャルなのだ。スペシャル。でもいるって時点ですごいな。やっぱセルンのせいで退化したのかな。でもさ、戦闘になれば相手の嘘を見抜く力なんて意味なくない？やっぱ 1000m 級の長距離狙撃を命中させられるとか、いかに効率よく相手の関節決められるかとかの方が重要だと思うな。The hell is she talking? 貴様、さては機関のヒットマンだな。ミス・ゴルゴというコードネームで呼ばれているだろう。誰に雇われた？いや、誰にも雇われてないし。っていうか、ゴルゴって何？ちなみにさ、君の能力って他にもあるの？あったとしても、俺を殺しに来たヒットマンに教えるものか。君を殺しなんてしないってば。己の能力を他人に教えるなど、自殺行為にも程がある。しかし、秘めたるもの、相手に悟られぬよう使ってこそ初めて最大限の効果を得られるのだ。何とでも言え。
なんか渋い顔してるね。死亡通知でも来た？あ？た、例えだってば。嫌な知らせでもあったのかって聞きたかったわけ。似たようなものだ。Who the hell's that?Another scammer, huh? That's cool. IBN 5100というレトロ PC にやたら執着している女がいてな。知っているのか？あ、うん。そうか。IBN5100 の都市伝説は有名だったのか。そうそう、都市伝説で知った。君はどの程度まで知ってんの？ IBN5100 を実際に探し回ってみたが、結局秋葉にはなかったというオチは知っている。そっか、そりゃそうだよね。何か知っている口ぶりだな。いや、知ってるような知ってないようなって感じかな。 What does that mean? 私は知らないけど、遠い知り合いが知ってて、それをちらっと聞いたことがあるみたいな。何者？IBN5100 についてのさ、興味深い情報教えてあげようと思ったのにな。そんな目で見られたら教える気なくなっちゃった。そもそも俺は IBN5100 になど興味はない。貴様を信用できる要素が一つもない。その面白い情報が真実であるかどうかもわからない。うわぁ、そこまで言う？確かに私挙動不審だけどね。サシー、じゃあさ、教えないけどヒントだけあげるよ。そんで分かりそうでわからないもどかしさに身もだえちゃ。実はIBN5100 には隠された機能があるんだよ。ん？確か IBN5100 には独自のプログラミング言語がどうたらこうたら。嘘！なんで知ってんの？なんでなんで？能力名サイズハング。My powers. 俺は貴様の心の内を読み取ることができるの。何それ、反則。全てはお見通しだ。
天音鈴葉、観念するがいい。くぅ、とにかく IBN5100 には隠された機能があるの。 AP エリアベーシックが普及する前に書かれた IBN の独自のプログラミング言語も解読できちゃうのってさ、驚愕だと思わない？今や IBN5100 でしか解読できない失われたプログラミング言語があったりするんだよ。だから IBN5100 ってすっごくレアな PC なの。What? You can't have people disband their armies? That's so stupid. What? Wait, I can email him now? Wait, so can I hold down the left mouse button to scroll?
Jesus. Is he okay? Twenty fifteen already happened. I mean, honestly, anyone could have predicted that. Especially if you talk vaguely. That didn't happen. That's because it's a different timeline, maybe. Do do do! Ohayo! Do do do! こんな朝早くからどうしたのだ。うん、二人が二日連続徹夜って聞いたからね。差し入れ買ってきたよ。そうか、それはご苦労。バナナや唐揚げは食べ飽きていたところだ。今後もこの差し入れで頼む。 Can't wait, can I play? I want to play Beat Saber.
すがにしょっちゅう溺れるほどマユシーのポケットマネーは多くないのです。あとバナナや唐揚げはマユシーが大好きだから今後も続けます。あとね、他にもあるよ、うん、はい、じゃーん。ライネットソーセージ、あのね、おまけでウーパのボトルキャップがついてくるんだ。すごく欲しかったから買っちゃった。ウーパーで、ダル君はどう？苦戦中だ。少しぐらい休んでもらった方がいいんだがな。何もぶっ通しで何とかしろとは一言も言ってないんだから。ダル君のスーパーハッカー魂がメラメラバーニングしちゃったんだね。そこ、ハカーって言わないように。ピリピリしてる。でもハッキングって悪いことなんだよね。マユシーはね、二人にそういうことしてほしくないな。ダルのスーパーハカーじゃなくて、I expect them to go a little bit quieter。ハッカーとしての腕前、使わなければ宝の持ち腐れだ。それにこれはセルンの悪事を暴くため、世界をかけて支配する巨大な闇との戦いなのだよ。悪いことは悪いことだよ。マユリオ、さつま揚げをやるから牛すじをくれないか。それならうずら卵がいいな。ふざけるな。俺は牛すじの次にうずら卵が好きなのだ。マユシーもうずら卵好きだもん。ちくわで手を打ってくれ。わかったよ。さつま揚げよりはちくわだもんね。もうすぐなんだよ。 SQL のテーブル一覧さえ手に入れればパスワード特定余裕なんだよ。僕をなめんな。
Uh-oh. おほ、来た来た来た、いよいよ、オーラ観念して俺の前に全部晒しやがれっつーの。すっぱだかにされてる気分はどうだよ。ひゃっはお、来た来た、 ID とパス一致表、ログイン完了だ。ゴラ死ねえ、なめんな。イエスイエスイエス。誰やったのか。ミッションコンプリート。本当か？わあ、すごいね。よくわかんないけど。仕事の後のおでん缶って最高すぎだろう。よくやった。やはりお前は世界最高のスーパーハッカー。スーパーハッカー。ハッカーな。ハッカーだ。お前が敵でなくてよかった。スーパーハッカー。それで世界滅亡計画の証拠は見つかったか。いや、まだ見てねっつーの。繋がっただけ。ま、ここまで来ればあとは楽だけどな。ならば疲れているところ悪いが早速調べてくれ。きっとあるはずなのだ、陰謀の影が。はいはい、やりますよ。でもその前におでん缶食わせろ。手に入れたパスがセルンの誰のものなのかってのが問題なんだよな。どういうこと？セルンのデータベースに入ってデータのテーブル一覧をゲットしたんよ。そっから111111111とか ABCDEFGH みたいな簡単なパスワード使ってる関係者に的を絞って ID 手に入れたわけ。その ID の持ち主がサーバー管理者だったら最高なんだけど、さすがにそこまで運は良くないと思われ。日本語で OK だよ。右に同じく。要するにセルンのサーバー管理者のパスだったならセルンの全身を舐め回すように弛緩しまくりだけど、そうじゃない普通の研究員か何かならおっぱいしか見せてもらえない的な。ダルク、エッチだね。エロい例えをするな。つまり
見られる情報が限定されてしまうということだろ。そういうこと。ま、サーバー管理者を特定してパスをゲットするのも時間の問題だけど、それはまた今度にするわ。さすがに眠くてあんま頭が働かん。お、どうやら手に入れた ID は加速器部門担当者のものらしいよ。サーバー管理者じゃないのか。一発で当てるなんて奇跡でも起きない限り無理だっつうの。セルに何人の関係者がいると思ってるんだぜ。何人？6000人以上。まあ、とりあえずこの加速器部門担当者の名前はジャックさんのメールのログをちょろっと覗かせてもらおうよ。うわーわー、まゆしーは頭が痛くなってきました。イングリッシュ。ダリオ、何と書いてあるのだ。翻訳しないと。エキサイト先生にご登場願え。そんな面倒いことしてらんねえ。Paper Siege Time。 つの。新年の挨拶みたいっすな。バカンスでスペイン行くとか羨ま。おお、スペイン。こういうログを漁っていけば、そのうちサーバー管理者も特定できるのだぜ。あのね、他人のメールを勝手に見るのってすごくごめんなさいって気持ちになる。Also legally illegal too。 俺はとっくに悪の道に踏み込んだ身、何の良心の呵責も感じないのだ。責任はすべてこの俺が取る。ダリア・マユリに罪をかぶせるつもりはない。うほっ、僕オカリンになら掘られてもいい。それはお断りだ。というわけで、ダルよ、心置きなく覗き見るのだ。オカリンって悪いんだ。マユシーは悲しいです。LHC の実験レポートか。タイムマシンのヒントが得られるかもしれん。開いてみるべきだろう。これ見たら確実にヤバそうだけどな。いや。これ暗号化されてる。さすがに簡単にはいかないか。
ま、この程度の暗号を解くのはへでもないがな。スーパーハッカー。意訳すると。Experimental data dated up today was improved to the server. The condition of LHC is excellent. What the heck? Hi, Paul. Hi, Paul. そういう演技は無用だ。サイですか。今日付の実験データをサーバーにアップしておいた。 LHC の調子は良好だ。あくまで LHC はだが、こいつはまるで猫みたいに気まぐれだが、ここ1ヶ月ほどは驚くほど素直だ。ずっとこの調子だといいんだがな。しかし報われない仕事だと思わないか。この子猫、大猫と言うべきか。が、稼働して9年になるが、この人類史を塗り替える研究は一部の人間の目にしか入らないわけで、もっとも公表されたらされたで、いい晒し者になるのがオチだろうがな。世の中の連中はきっとこう言うだろうさ。今すぐロバート・ゼメキフをセルンに呼んでください。そうすれば1年と経たないうちに作ってもらえるだろうってな。9年。That means to start in 2001. 今のメール、翻訳ミスということはないのか。翻訳ソフトを信じるならミスはないんじゃね。ところどころヘンテコな日本語になってるのは確かだけど。だとしたら妙なことになる。 LHC が稼働を開始したのは去年の春ぐらいだったはずだ。だがこのメールでは9年前から稼働していたと読み取れる。おかしいな。What if it's just something innocuous, though? Unless it's really bad. Oh, Back to the Future. It's a time machine. No way. Daru, もっと調べてくれ。タイムマシン研究の痕跡を探すんだ。マジでか。どのメールにもタイムマシンって単語は出てこないけど、 Z プログラムって単語がこの数ヶ月で100箇所以上も使われてる。これ今 LHC を使ってやってる実験のことじゃね。その具体的な内容はブラックホールの生成実験か。どっかに資料は。お、見つけた。ほほう、なんかこれフランスとイギリスとオランダのトップシークレット扱いっぽい。国家最高機密。セルンは国家機関じゃないはずなのに、なんでだろう。つうか国家機密ってさすがにまずいんじゃね。You're in deep already. 詳細を調べろ。いやいや、バレたらただじゃ済まんし。
お前はハッキングで足がつくような無能なのか？ You're already broken. そうならないようにはしてる。だったら何も問題はない。そりゃどうも。5月14日第137次 Z プログラム実験レポート。なお、ミニブラックホール生成ミッションはすでに確立しているため報告は省く。第一に、ストップストップやはりセルフは LHC を使ったミニブラックホール生成に成功していたのだ。公式には実験はまだ成功してないって発表されてるのにな。そもそも実験の目的は新しい素粒子反応を起こすことであって、ミニブラックホール生成じゃないし。だが実際にはすでにミニブラックホールは生成されているみたいだな。その先には何と書いてある？実験結果エラー、ヒューマンイズデッドミスマッチ、詳細は別紙ゼリーマンズレポートナンバー14を参照。リフターの調整および各局所場適合地点をオンラインとして確定できない限り、実験は停止するべきと提案する。どういう意味だ？ヒューマンイズデッドって人が死んだって意味じゃね？ゼリーマンズレポートというのは何だ？ジャックさんのメールには見当たらないな。誰かもっと偉い人かサーバー管理者のパスを手に入れないと。ではそれは後回しだ。タイムマシンについて探してくれ。さすがに出てこないんじゃね？加速器技術委員会とか LHC 計画責任者とかって単語が出てきたから、その辺の ID を見当をつけて探すかな。そっちからならもっと突っ込んだ情報が手に入るかもしれんわな。ジャックさんの ID では調べられないのか？では今日のところはこれまでか。ちなみにさ、今見てたのがセルンの一番でかいサーバーなんだけど、実はもう一個妙なデータベースがあったんだよね。妙というと？バグってた。バグ？いや、バグっつうか、一応プログラムのコードらしきものは出てくるんだけど、もう意味不すぎてむちゃくちゃっつうか、全くもって解読不能です。本当にありがとうございましたっつうか。暗号化されている可能性は？あれは暗号には見えないのだぜ。そもそもプログラムとして成立してないんだよね。ただそんな誰にも見られないようなデータベースがなんで置いてあんのかは気になる。 What about the email I got? ちょっと解析してみるを。
I like this one. Thank you.